side with anyone. But if I ever find that you've changed at any time, it's not unusual to find that I'm in love with you. Oh, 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 oh.これちょっと背中当たる。
ございます。私たちはミルカミルカというバンドで、見てる通り、見てわかんないかな、南米の民族音楽をやっているバンドです。今日はね、道の駅の、5周年ということ、ごめんなさい、村の駅5周年ということで、感謝祭ということで呼んでいただきましてありがとうございます。本当おめでとうございます。これからちょっと30分間ほどお付き合いいただければなと思います。今1曲目に演奏した曲はですね、エンケントロス出会いという曲なんですね。皆さんとの出会いに感謝して1曲目を演奏させていただきました。南米のね民族音楽ってあんまり馴染みのないかなって思うかもしれませんけれども、実は意外と日本でやってる曲が多くて、その代表的な曲がこの次に演奏する曲です。エルコンドルパサ、コンドルは飛んでいくという曲ですね。お聴きください。よろしくお願いします。
コンドルが飛んでいくということですね。皆さんはね、多分1980年代ぐらいですね、サイモンとガーファンクルでのコンドルが飛んでいくで聞いたことが多いんじゃないかと思いますけど、原曲は実は南米の方のアンデス地方の方の曲なんですね。1900年代の最初の頃にできた曲と聞いてます。はい、ありがとうございます。それではですね、ちょっと、メンバー、3人ほどおりましたけれど、3人でですね「灰色の瞳」という歌を、ちょっと演奏させていただきます。加藤登彦とですね、加藤登彦さんも歌ってますし、いろんな方が歌って、日本人の人は結構知ってる人多いかと思うんですけれど、ボーカルナンバーで、1曲やらせていただきます。すみません、もう一回やります。ちょっと緊張してますので、もう一回やります。私の大事なこの笛の歌をあなたは聞いているのだろうか。どこかの小さな木の下であなたは聞いているのだろうか。どこかの小さな木の下で澄んだ音色で響くこの笛、あなたは聞いているのだろうか。泣きくたびれた笛の音、あなたは聞いているのだろうか。泣きくたびれた笛の音、ララ
どうもありがとうございました。ちょっとね、抽選が出てるから。はい、ありがとうございました。今の曲もね、灰色の瞳っていう曲なんですけど、今の曲も結構日本で馴染みのある曲じゃないかなと思います。結構年配の方とかはね、リアルタイムに聴いたんじゃないかと思います。次はね、ちょっとぐっと曲調が変わって、意味自体っていう曲なんですね。向こうの方のボリビアかな、ボリビアのピンクっていう喧嘩祭りがあるんですけど、喧嘩祭りのリズムです。非常にこうリズミカルでね、パワフルな曲なんですね。喧嘩祭りの踊りの曲なので、ちょっとメンバー一部外に出て前に出て踊りますので、ぜひ一緒にね、手拍子足拍子でリズム取って応援していただけると思います。ぜひ手拍子で応援をお願いします。Dijiste que me querías, pero es verdad. Siempre jugaste conmigo y antes te amaba. Vivo pensando olvidar, de estoy consigo. Te dejé dos son espinas que iré en mi alma. Mi uspa, imitai, porque en ti hinai. Conmigo y antes te amaba. Vivo pensando olvidar, de estoy consigo. Te dejé dos son espinas que iré en mi alma. No yuspa, imitai, porque en ti hinai. No yuspa, imitai, sageru pariwanki.ありがとうございました。抽選行こう。オーくん。
抽選しに行こう。9時。はい、ありがとうございました。ちょっとなかなかこれ疲れてる。ちょっと年には応える曲なんですけどね。ピンクのっていうリズムなんですけど、意味自体っていう曲ですね。ボリビアの北ポトス地方のお祭りなのかな。向こうの女性が着てる赤い服がそこの民族衣装ですね。帽子は結構実は硬くできてて、殴られても平気なような感じでやっと固めでできてます。はい、じゃあ次はレイニーベースっていう曲なんですけど、結構みんな楽器、面白い曲の楽器が多いんですで、その中の一つでこれ三方になってるんですけど、この曲とこの楽器をメインで使った曲です。非常に迫力のある曲なんで聴いてください。レイニーベースです。はい、ボリビアの音楽をですね今続けていますけれど、皆さんどうですか？楽しいですか？ありがとうございます。ありがとうございます。なかなかこうね耳にこう入ってくることって少ない音楽だと思うんですけれど、まあじっくりゆっくりこう聴いていただきますので、結構日本人の金銭にこうビビッとこう響く部分がね結構あるんじゃないかなと思います。それではねまた続きまして、ちょっと今度本当にそれこそ日本人にぴったり合うような曲になりますけれど、物悲しい曲「リャキルナ」という曲「リャキルナ」という曲を演奏させていただきます。前にくれないんだ。
した。はい、ありがとうございました。あと30分ですけれども、でこれでだんだん終わりに近づいてきて、次は最後の曲になりました。最後の曲も、皆さんが結構これは耳にしたことがほぼ8割方9割方あるんじゃないかなと思います。ジョランドセフェという曲なんですけれども、日本ではランバダっていう踊り、ちょっとセクシーなね、10年ぐらい前に流行った踊りがあるんですけど、ランバダっていう曲で知ってるんじゃないかなと思います。ここではジョランドセフェ泣きながらっていう、うちのグループの唯一の女性メンバーのボーカルを取りますので、ぜひ聴いてやってください。ジョランドセフェ泣きながらです。
りがとうございます。じゃあ、お座り。お座り嫌なの。ここで2人で盛り上がってたら優先してるよ。お姉さんって言ったら優先してくれるから頑張んな。ありがとう。いいね。すごいね、のんちゃん。まずはどこで作るの？花っこ花。ちょっと。おいで。じゃあ。じゃあ、ここお座りして。ここ座ってて、お座りして。まだ戻る。ごめん。ごめんなさいわ。はい。お座りして。帽子が。2回目はもらえるかもしれない。まだ次は使うからダメだって。次なんだ。1回目は次使うからダメだって。ひとみさん、結構プレゼントとかある？あ、そうなんです。今日の中でオッケーオッケー。できたものです。私変わった？本当？ありがとうね。ちょっともしかして座ってな。じゃあここで見てる何作ってくれる？もう行かないで。何作ってくれる？戻っておいで。大丈夫？いいよだいいよいいよ。ありがとうね。連れてきてあげな。抱っこしないで。ありがとう。どうもありがとうございました。皆さんにはありがとうございます。